玄米のおはぎは食感がプチプチして香ばしいんですね、香りが。で最後の口の中に残った一粒までなんかこう噛み応えがあるっていうか、それがなんか自分たちも美味しいなと思ってやっぱ始めました。ご先祖さんがじいちゃんとかばあちゃんとかが繋いでくれたから美味しかったからまた来たよってみんなが言ってくれるかなと思うので、まあ継ぐっていう決心はついてますね。見た目と美味しそうな味付けが気になりました。